るので、そうそう。で、毎年毎年やるわけじゃない。ほら、そうなんですよ。小学校5、6年生だけどさ、そういうことも毎年やろうから、問い箱だったら、全部やるんだけどな、そんな風に、学年があるのが分かってるんで、そのまま組体操は6年だけとかね、5、6年生でやってるので、そういう意味でもね、文語っていう意味では、自己一だっていうところと、大きな自己ね、自己一だよな、中国の確かに、そう、ね、東海地方の、そうです、やっぱり、なんていうのかな、平面で見てるわけじゃないし、高いところから見てるっていう、あるいは、落ちてね、そう、下敷きになる子供っていうのは、土台の子供と下敷きになる。そういう形で重大事故ってたくさん起きていますので、タワーとか、ピラミッドとかっていうのは、よく先生が横で補助してるから大丈夫っていうんですけども、下敷きになる子は補助してもね、だけど、その通り。でもね、それを学校は、保護者を、多くの資料とか持ってね、こんな風データがあると、危険なんだけど、なんで学校でやるんですかっていうと、学校側はね、それは分かってます。で、去年よりも、補助の生徒こういう批判が出た後に、安全だと思ってきたっていうところが、まさに今回の学校が上から動かざるを得なかった。さて、こんなのいる。私が住む市での組体操の事故が問題になり、市民が集まっている SNS のコミュニティでも話題になりました。問題になっていたのは観覧タワーに起こったはずでした。そのコミュニティは意外にも組体操中止に対する反発が多く、昔はこんなので済ませなかった、中止する方法だけ話を進めるのではなく、子どもたちの体力の問題をどうにかして継続させる方法での検討をすべきという意見がありました。それからラジオネーム関係記者が、千葉県内のいくつかの自治体で組体操が中止になりましたが、私が住んでいる公立学校が組体操についてどういう対応を取ろうとしているのか、市のホームページを見ても分かりませんし、組体操だけでなくて他のスポーツにも対応ができているので、体育の全般についてどういうふうに考えていないかを教えていただけますか。まずはそういったものに対して合理的な説明が大変